せーの。一目惚れチャンネルです。イエーイ。今日の企画は、ダチョウの卵で目玉焼きを作ってみよう。ごめん、くしゃみ出そう。大丈夫？ヘイキシこいついつもくしゃみ俺の顔に向かってやるんすよ。嫌なの？いや、嬉しいけど。嬉しいんかい。じゃあ今度俺も顔に向かってやろう。汚いから無理。無理なんかい。ったく。じゃあ早速卵割っていきたいと思います。